ダイネット側のうん。熱風出てます。これでも夜ならさ、うん結構涼しそうじゃない？あー、違うなやっぱり。はい、じゃあこんにちは。こんにちは。EJ テレビです。今回はちょっと新たにこのバモスの車中泊用で使おうと思ってたポータブルエアコン。はい。はい。で、今回イーノンさんからちょっとご提供いただいたんで、これを使ってちょっと検証していきたいと思うんですけど、今回ね、一人で撮ろうと思ったんですけど、どうしても嫁様が出たいということでご登場いただきました。ちょっと簡単にスペックだけご紹介します。それで、今回試してみたいのは、このメインで使おうと思ってる軽バンで使いたいんだけど、で、普段夏の車中泊だと、扇風機使ってたじゃん。前もなんとなくやったことあるかもしれないけど、今、現在温度が34.6度。ですよね。湿度が 40% あるんで、ちょっとまず、このイーノの PA600 を使う前に、一回ね、ちょっと扇風機、試してみたいなと。また外にいていいよね。ダメです。まずじゃあこのバーデの中なんですけど、この温度計をこのベッドの上に設置しておきたいと思います。今、車内に設置してあった温度計は、もうすでに車内が今32度、湿度が 40%、外は、今 38.7 度、湿度が 32% になっています。では、まず最初の検証なんですけど、この愛用している、愛用。スノーピークとマキタのコラボ扇風機、これを使って、15分ぐらい回して、室内の温度がどれぐらい変化するか、ちょっと試してみようと思うんだけど、これでも結構ね、それなりに風の威力もあるし、3段階調節可能で、マックスにすると結構、そうだね。まあまあ競馬の時はなんとかこれで暑い時期しのいでたけど、まあでも寝てるとなんか背中がじんわり汗ばむっていうね、そんなこともあったけど、で今じゃあちょっとこれをフロントに設置して前から後ろに回すような感じで試してみたいと思うんで、はい、今、フロントもカーテン全部閉めて、扇風機も一応こんな感じで設置してみました。今、11時43分なので、室内の気温が今 32.7 度、湿度 43%、外が39度、湿度が 31%。そして、一応ベッドの上にも温度計設置したので、今こっちは 33.5 度、湿度 41%。これ今11時45分なので、ここから15分後、実際に温度の変化を検証してみたいと思います。扇風機はマックスでいきます。今、扇風機検証してる間なんだけど、
この PA600 うん電源が一応この AC のケーブルがあって、このね、なんだ。電源アダプターおうおう。結構これが大きいんですよ。そうだね。これを接続して、うでポータブル電源で電源を取るなり、んうん。もしくは家庭で使うんであれば、うん家庭用の壁コンセントあーから電源を取ればもちろん使えるんだけど、うん今回はうん。ちょっとねイーノンさんからこのねエクストラバッテリー、これ X2000 っていうエクストラバッテリー、今使ってる F2000 の拡張用ああ。でもあるんだけど、これ前からお借りしてて、うんでなんとこれがうん。この PA600 と合体できるんですよ。あ、そうなの。そうしかもこの細い軽いこのケーブル1本で使えるの。接続できちゃうんですよ。しかもねうん。すごいのがね、これちゃんとここに持ち手もあるから結構ね持つのも表よりは持ち手あるから楽なんだけど、なんとあ逆逆かな、こっちか。ほっそうあガッチャンとならないけどうん。こんな感じで、ああ。上に乗せられるの。そうだ。ね、ガッチャンとはならないけど、うん。F2000 だとガッチャンって入るんだけど、これだと上にしっかり乗せる感じ。乗せれる感じだね。でも形は一緒だからね。そう。でこのケーブルは本体に挿して、であとこっちの X2000 のここへ接続するだけで OK。よいしょ。どう？熱いよね。それは熱いよね。暑いよね。それは熱いよね。じゃあまずはこっちのダイネット側のうん。温度計から、室内が36.2 度、湿度 37%。さっきうん計測開始時がうん。 32.8 度。えおやだいぶ。おかしいな。だいぶ上がってるね。32.8 度からうん。 36.3 度までああ上がりました。扇風機で扇風機で。で、湿度が、開始時が 47% あだったのが、でもまあ 40% ぐらい。あ。うん。湿度は減った。ちょっとだけね。ちょっとだけ。温度はうん。上がった。3.2 度ぐらい上がってるのか。違うな。3.5 度ぐらい。やばいね。やっぱ上がるんだ。もう今扇風機の風がなんか熱熱風風みたいになってるよね。なんか苦しくなってきたよね。そしてベッドの方に置いてあった温度計が 35.7 度。うん。湿度が 43%。33.6 度。で、湿度が 42%。ベッド側に置いてあった方は、温度が、約3度。約2度上がって、湿度が逆に 6% 上がってます。なんでだろうね。なんでだろうね。布とかの関係なのかな。ああ。こっちは窓側だからだからなのかな。うん。でもやっぱり車内締め切ってると、うん扇風機では無理ってことですよね。はい。では、今、この PA600 と X2000、このケーブル1本で接続できたので、ちょっと検証する前に、一旦この PA600 実際に電源を入れてみたいと思います。ちなみに今 X2000 は 100% 残量あります。うん。お、来た。10秒ぐらいかな。
風が出てくるまで。まだ出てこない。うんあ、でも出てきてるちょっと。だけ出てる。起動までに10秒ちょっとかな。冷たい風出てる。あ、本当だ。ひんやり。うん温度設定は31度から下が16度まで設定可能です。今じゃあこれ16度でうん設定して、風が出てきてる。ひんやり。これね、そしていいのが除湿モードがねついてるんですよ。うんで、あとタイマー機能もついてたり、へえ。 0.5時間1時間8時間。 8時間までタイマー設定可能。うんどういうこと？で、ちょっと不格好なんですけど、今一旦こんな感じで設置してみました。結構やっぱり場所は取っちゃうね。そうだね。これがでも、この状態だと、うんなかなか車中泊で寝れる場所がなくなっちゃうから、うん本末転倒なんだけど、うん理想は本体をこの辺かな、うんこの辺に乗せて、ダクトをまあフロントから出せればいいけど、まあ最悪ここうんうんからダクトを出して、まあこっちはやっぱり開けときたいよね。そうだね。実際はね。いや、っていうか暑い。暑い。今、電車内が35.2 度、湿度 38%。やばい。乾燥してるんだ。ね、外は 50.4 度。まあ違うけどね。じゃあこれで、さあ、PA600、つけてみますか。つけましょう。熱い。はい。長押し。じゃあ一応温度設定は16度。うんはいで、風量はマックスうん。でいきたいと思います。あ、涼しい。涼しい。じゃあ、今この 35.5 度、うん。うん。 1時12分、1時13分からスタートで、とりあえず15分後、うん。一回確認してみましょう。熱風出てます。さあ、どうでしょう。お、涼しい。あ、涼しいか？ん？ん？でも風が気持ちいい。そうだね。失敗したかもしれない。日に当たってたかな。あ、そういう感じ？体感はそんなでもないけど、今実際温度 37.1 度、湿度 31%。あれ上がってるね。そうだね。おかしいな。置いといたから。そうだね。多分日に当たってたから上がっちゃったのかな。風は冷たいよ。じゃあちょっともう一回これをうん。ここに置いて、ちょっと風から近いけどここに置いてうん。もう一回試してみようか。分かった。扇風機よりは全然マシ。扇風機はさっき熱風だった。もう熱風だったからね。扇風機に比べれば多分全然これならでも過ごせるぐらいのうん。感じだよね。
このドレーンホースのここがペットボトルの口にきちんと当たるようになってます。で、水はもうちょっと出ちゃってますね。はい。暑いじゃあ、暑い。暑い暑い。今、室内 37.5 度。暑い。で、今ちょっとじゃあバモス冷やしてるんで、この間に、うんちょっとこっちせっかく家庭用のエアコンついてるから、こっちが実際に同じよりも設定温度16度、16度までいけたから。でやって、どのくらいで涼しくなるか、ちょっとこっちも検証してみようと思うんで、今 37.5 度、湿度 31%、外は36度。まあちょっとこれ過剰だと思うけど、そうだね。やばいね。でも梅雨明けしたみたいな。ね。どこ行っちゃった？もう今息苦しいもんね。だからさ、やばいよね。息が苦しい。で、定格冷房が 2.2kW、これをじゃあつけて試してみましょう。温度設定は18度までしか下がらない。じゃあ最低の18度で、風量がマックス。ちょっと音符ちょっとまだ音符わ、すごいね、威力が。すごいね。エアコンの前幸せだね。そうでもね、どうも寒くなっていくか。そうだからいつも寒い。すごいな。でも家庭用のエアコンって涼しくなってる？そっち足元ね。足元。だからこうなんか跳ね返ってんじゃん。あここはあ、涼しい。こっちはあんまりまだかな。ここは涼しい。じゃあバモスはどうでしょうか。オープン。でも若干すがすがしい。でもやっぱりこの直射日光当たってるとこだと厳しいから、風はねだいぶ涼しいんだけどね。そうね。だって風。結果発表。はい。じゃじゃん。35.1 度。湿度 30%。下がった。やっぱり直射日光の下だと、これ車ならではなのかな。体感はでも別に、風は涼しいもんね。ただ周りが全部ガラス何も塞いでないし、直射日光入ってくるからなかなかちょっと冷え切るのは難しいのかもしれない。ちなみに今これ途中からこの吹き出し口のところに置いた温度計、これは風、室内 15.5 度。すごいね。風はちゃんと冷たいの出てるから、多分この直射日光さえなければしっかり冷えるってことかな。でもそんなに中に入れない感じではないんだけどね。全然多分扇風機よりは不快感もないし、風が当たってる分には全然過ごせる感じだよね。ただ温度計との兼ね合いだよね。今あそこにねちょっと木陰ができてるから、ちょっと木の下にバモス入れさせてもらって、ちょっと日陰の下でちょっと試してみようか。はい。ということで、日陰全然違うね。全然違う。全然違うけど、でも今これで温度が、中が 29.8 度。で、湿度が 59%。これで再度、夜と同じような環境になったと思うんで、これでじゃあもう一回試してみましょう。設定は16度。で、風量はマックス。
さっきと同じような状況で検証してみたいと思います。あ、涼しいね、こっち。涼しいわ。うん、でも全然違うね。まあね。家庭用や。体感が違うな、やっぱり。発表しますよ。はい。じゃじゃん。お、室内 28.3 度。おお。湿度 36%。お、だいぶ下がったね。そうね。外は36度。うん。ああ、やっぱり現実的にはちゃんと下がってるね。まあ涼しいもんね。寒いもんね。今でもこれも直射日光の下だからうん。同じ環境下なんだけど、うんまあやっぱり家庭用エアコンすごいね。ただその代わり外は結構ね音するからね。うん。それがちょっとね申し訳ないけど、夜になったらどうなんだろう。まあでも今これもマックスで使ってるからね、その辺がどうか。どう？涼しい？なんかさっきより涼しいような気する。日陰だからね、う涼しくなっててもらわないと困るんだけど。ん。涼しくない？ああ、でも涼しいね。うじゃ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 ん。じゃじゃん。お、23.6度。ん。うん。すごい。すごいね。ここだよね。そう。結構風当たんのか。ちなみに、こっちが 28.2 度。でもさっきここに置いといても温度下がらなかったからね。そうだよね。でもこれが 23.5 度だもんね。結構下がったね、でも。うん。ね。ただ今回思った点は、うん。まず、うんやっぱりこの設置の場所だよね。うん。これが今、現実的じゃないっていうセッティングになってるから、うん。これの配置と、うん。あと実際のその車中泊のね、場面で考えれば、やっぱり夜がメインになってくると思うから、夜使ってみて、どんなもんかっていうのは一番気になるけど、うんただ風だけで言えば、全然扇風機より冷たくて、いい風来るもんね。で、結果、さっき、風のところに置いてた 10? 15.7度。だよね。だからそれ考えれば、風自体はしっかり冷たい風が出てきてるから、あとはこの、まあ、車内の環境と、夜のそうね。外気温とかそういういろんなバランスで、まあまあ使い道はあるのかなと思うけど、あと大きさだね。この X2000 もエクストラバッテリーだから、大きいアダプター使わなくていいからね。そう、でも結論から言うと、イーノーの F2000、ポータブル電源使っても、結局サイズはこれ一緒ぐらいだから、でかといって車の中で使おうと思ったら、結局大容量のポータブル電源とか必要になってくるから、やっぱりどうしてもこのぐらいのサイズ感は必要になってくることを想定すれば、まあまあこれはこれでいいのかなって。最悪これを重ねられるからね、実際。だからそれを考えれば、まあ一つ重ねて使えるっていうのはメリットかもしれないし、ただ気になるのはやっぱり大きさだね。これはしょうがないとは思うんだけど、あとはちょっと実際の車中泊で使ってみるしかないかなと。水はでもそれほど溜まってない。あれ本当だ。やっぱ外の湿度がそんなにないからなのかな、まだ。意外と溜まってない。車中泊行く？これで。行く？誰？私？これ連れて？これ連れて。行ここれ連れて行く？一人でセッティングできる？できる？なんとかなるでしょ。できんの？運転。
本当かよ。大丈夫かよ。エンジンかかった。サイドブレーキ解除できるのか。引いてるしね。引いてるし。あ、違うよ。大丈夫。あ、まあここぐらいは余裕だよな。ここぐらいは運転できないと。回ってるだけだもんだって。お、駐車チャレンジ。ちょ。怖い。下がりすぎるなよ。全然ダメやん。全然じゃん。いや、全然じゃないか。いや、全然じゃん。いや。あ、んはい、微妙。見てみ、自分で。めちゃくちゃ曲がってっから。いや、全然ダメだよ。オッケーじゃないし。全然曲がってるよ。いや、オッケーじゃねえって。もうちょっとこっち。何すんの。いや、オッケーじゃないから。何がオッケーだったの。何がしたいの。何がしたいの。ここに入れたよ。全然曲がってたよ。ねまっすぐだったよ。いやどこ。もういいわ。じゃ